Hey, what do you say? This whole town could be red by the end of the day. If you feel alright, we could throw it and drive. With the radio up so loud they can hear us from miles. Me and you, nothing to do. These days they come and go. Me and you, nothing to lose. I feel it in my soul. So let's let the good times roll. Down, we'll never come down. When the sun comes up, we'll be feeling how we do right now. My heart's on fire, coming down to the wire. While the world sleeps, we'll keep burning brighter and brighter. Me and you, nothing to do. These days they come and go. Me and you, nothing to lose. I feel it in my soul. So let's let the good times. お久しぶりです。何々馬の馬さんです。今日はですね、本当はですね、8月の28日か、そのぐらいを出発日に考えとったんですが、ね、どうですか皆さん。台風が来てるわけですよ、台風が。ね、台風来ておりますよ。ね、台風とね、北上するような格好になるわけですよ。ね、下手すりゃ広島から台風と一緒に新潟から大森まで台風とね、一緒に行くというようなことになるから今ちょっと考えとるわけですわ。ね、考えとるわけですよ。まあこれテイク2でテイク2ね。さっきちょっとねやっぱりね、あんまりもう暑いのでちょっとね落ちてましたね。保護回路が効いてね。でね、もうそれでね、まあ一応は、予定を変えております。いろいろね、予定を案を練っておりますわ。ね、案を練っておりますよ。で、もうガサッとリセットして、もう9月のね中頃に行ってみるとかね、台風の来ないように。でね、もうこれ対応効かないんですわね。全部の、宿泊はホテルですからね。ホテルというのは一回キャンセルするとですね、またそれを工程を練り直してね、ホテルがあるじゃないじゃんを考えなくちゃいけないんですわね。まあその点キャンプする人は気楽ですわね。その辺は気楽だけど、寝るときね、寝るのはちょっとね気楽じゃないでしょうね、そりゃまあどっちを取るかですけど、まあ私の工程からすればね、キャンプ泊はちょっと考えられませんわね。とにかくのんびりはしてないわけですよ。さっと行ってさっと帰るいう格好でね行くからですね。まあそういうことでね、考えとるんですわ。どうしようかなああいう格好でね。まあそういうことですわね。で今ね日向やりすぎてね、ちょっとね汗をかきすぎちゃったねこれね。だいたいねこれアフリカツインのストレッチ体操をやったらですね1キロ痩せるんですよね。73から72キロに1キロ痩せるんですけどね、1キロ痩せるね。1キロというのは水1リットル分でしょうね。水1リットル分ですね。毎日水1リットル分ね、午前中にこうバーッと発散させるわけですよ。体のサウナに入るよりもいいかもしれない
力を使うからね、力仕事。まあサウナは座っとればいいわけですからね。そうじゃなくて体を動かしながらね、アフリカツインのね筋力使いながら汗1リットル出すわけですよね。1リットルいうのはね、水1リットルは1キロでしょうね。それは分かりますよね。じゃあですね、水1リットルは何立方センチメートルですかと言われた時に答える人がね少ないんですわ。はてはて、あとか言ってね。もう一回言いましょう。水1リットルは、何立方センチメートルでしょうかね。これは頭に入れとかなくちゃいけないんですわね。頭に入れとかなくちゃいけない。もう分かる人は分かってますわね。何立方センチメートルかですからね。そういうことでね、それだけの、どうですかね、朝こう筋力つけてるわけですよ、アフリカツインでね。それでね、もうこの長靴ですよ。ね、もう長靴を考えなくちゃいけない。この長靴をね、本当。ね、こういう格好ですわ。ね、こういう格好で、雨の日、もうずっと、この度の北海道ツーリングはね、雨じゃないかと思ってるんですよ、これね。なぜかというと、もうすごくとこうね、日照りのようないい天気が続いたらですからね、そろそろね、天気が良かったら天気悪い日がずっと続くはずですよ。ね、それに台風も来てるわけでしょう。で、私が行く頃にはもうね、台風が来るやら、雨の日やらでね、大変なことになるんじゃないか思うんですわ。ちょっと今そういうことですね。皆さんもね、この秋存分に乗れるようにですね、今からもう筋力体力ねつけとった方がいいですわ、本当ね。まあそういうことでね、今日は何を話しましたかね。要点がちょっとわからんのですわね。あまりも暑くて汗をかきすぎて頭の中がね、まあとにかくまあ話すだけじゃなくてやっとりますよ、ね、気力体力資金力の、気力と体力の部分だけはしっかりとですねやってますよ、ね、世の中まあいろいろね、汗もかかんでからよいよ、ね、口ばっかしてからわわわわ言ってる人が、ね、多いんですわね。健康寿命もですね72歳から74歳になったらしいんですよ、健康寿命がね。それが嬉しいんですわ。健康寿命が72歳から74歳に上がったということでね。まあ私今年72年ですけど、74まで上がったということでね、もう2年ですね。普通の、方と同じような乗り方がしてもですね、誰もお咎めなしいうことでしょう。健康寿命が74歳ですからね。で、74歳までの人がですね、健康的に動けないのはですね、それは、仕方のないことでしょう。ね、それはもうその人のどうですかね、自己責任でやってることでしょうからね。まあ私がそういう方たちからですね、おめえも俺と同じ年だろう、そろそろバイク乗るのを降りたらどうだいなんかことを言う人がいるかもしれません。それはね。でもね、私は、74歳までは健康寿命なっとるからですね、全然問題ないですよというのがね、言いたいだけのことですからね。この長靴も結構いいですよ、これね。こうやって乗ってちょっとアフリカツインとどうですかね、スタイル的にどうかないう格好なんですけどね。あとはね、まあそういうことでした。今日はちょっと、汗をかきすぎてですね、ちょっと頭の中がですねちょっと、まとまりがつかまないような、まとまりがまとまらないような、ちょっと頭の構造になりましたね。ちょっとね今日は暑くてね。よっしゃよっしゃ。